利根川大花火大会もフィナーレとなりました。スペクタクル花火ショー堺花火2022堺から希望の花火をお送りいたします。新型コロナウイルスによる困難を乗り越えて開催された利根川大花火大会。皆さんそれぞれに辛いことや悲しいこともあった3年間だったと思います。今宵の花火を見て少しでも心に勇気と明日への希望を感じてもらえたら、そんな思いをこのグランドフィナーレに込めました。この利根川に咲く大輪の花のように、これからも上を向いて進んでいきましょう。それでは過去最大級15分に及ぶ利根川大花火大会の超絶フィナーレ、スペクタクル花火ショー堺花火2022堺から希望の光を山崎煙火製造所による中継です。ではどうぞ。もしもあなたが雨に濡れ
人は幸せと呼びます。Yeah.